今日は2015年の11月25日です。朝日新聞の一面には、トルコがロシア軍機を撃墜したっていう話ですね。ロシア軍機がトルコとシリアの国境のところで、トルコの領空を侵犯したんで、トルコは出ていくように警告したんだけども、出ていかないで撃墜しましたっていう話で、物騒な話ですよね。一人死んじゃったって言うんですけれども、で、ロシアの方がトルコを強く批判してる。そうだね、どっちが悪いかじゃ撃ち落とすことはねえじゃないかというふうに思いますわね。いくらなんでもね、領空深く侵犯したっていうことじゃないでしょ。ギリギリのところを飛んでたんですね。で、ロシア側は領空侵犯してないって言ってるんですね。していないことの物的証拠はあります。もともとなんでロシア軍機がこのギリギリ、シリアとのギリギリのところを飛んでるかっちゃ、結局はイスラム国を爆撃するためだという話があるわけですよね。今までの、経過を見てどう判断するか。一般的にはロシアというのはこの間のオリンピックの問題でもドーピングの問題でも随分いろいろ悪いことをやって、本当のことを言うのはアメリカで、ロシアは嘘をつくんだ。おはようございます。そうヤクルトレディの名前。そうですか。岩村さんと岩村も明日が名前マリさんですよね。おい相変わらずハガキが来てますよ。おいいってらっしゃい。そう思ってる人がいると思いますけど、どうもそうではなさそうだ。逆にアメリカの言うことやることは信用できないなっていうのをみんなは意識した方がいいかもしれないですね。アメリカとトルコは仲良しで同盟国ですけれども、今回の事件で言ってるのはプーチンさんが言ってるのは、過激派組織のイスラム国の資金源とされる石油の密売に関してですね、膨大な石油製品がトルコ領に運ばれている。武装勢力に対して巨額の支援が生じている。要するにトルコがイスラム国を支援しているという疑いがあるよと言ってるんですね。で、この話というのは知らない人から見れば荒唐無稽な話で、そんなことあるわけないじゃないかと思うかもしれませんけれども、アメリカがイスラム国をこっそり支援しているって話は昔からあって、本当にね、眉唾ですよね。しっかり周りの状況を判断しながら、どっちが言ってることが本当なのか。どうもそのアメリカの空爆にしたって申し訳のようにしかしてないし、あれだけ情報を送る力、それこそ Google Earth で空から何でも見える、その Google Earth から見える何十倍もの精度で地上をくまなく監視できるアメリカが、なんでイスラム国の一番重要な石油精製施設とかを叩き潰して資金源を断つことができないのか。冷静に考えれば納得いかないですよね。でもそれが現実で、裏には昔から言われている、結局イスラム国が台頭した方がイスラエルなんかにとっては都合がいいんだ。
シリアのアサド大統領を潰したいのはアメリカやイスラエルでロシアも仲良くしてるわけですけど、それを潰すためにはイスラム国がいて暴れ回ってくれた方がいいんだ。そして何よりも軍産複合体にとってはこの中東の地域が平和になるよりか、ずっとごたごた揉めてて、あちこちで紛争が起きて、人が武器を持って戦って殺し合っていてくれた方がいいんだという、そういう観測があるんですね。で、どうもそれが真実味があって、そう考えた方がいろんなことに推進があって説明できますよね。しかし不思議なことに世界の世論はそれを言わない。ネット上では権威ある人たちがそれを指摘して、田中孝之という人がさまざまな根拠を示しながら指摘し続けているんだけども、不思議なことに世界の声としてはそれが表立っては出てこない。チラチラ出てますよ。それを裏付けるようなね情報が出てますよ。イラク軍がイスラム国と戦って大負けして逃げ出した。でもイラクの兵士たちはアメリカなんか信用できないんだよって言ってるし、そういう場面というのは CNN のニュースを見ていても時々、出てきますよね。困ったもんですけれども、しかし、我々が考えなければいけないのは、軍産複合体という存在が非常に世界中に大きく存在しているんだという、それが大きな影響力を持っていて、世界中で起きていることの背景にそれがある、それを考えなければいけないということです。なかなかみんな考えませんけれど、企業や軍隊が結託してお互いに利益になることをしましょうよというふうにつるんでいる。その結果、平和平和と口では言っているけども、実はそうではないことを画策しているんだという、政治に関しても経済に関しても外交に関してもそういうことがあるんだという目で見ていけば説明がつくことがある。そういう認識を持って、それをやっぱり防いでいこうとしなきゃいけないですよね。それを指摘して、そういう理不尽なことはやめさせていく、それが大事なんだろうというふうに思います。今日は雨やんだかね、まだちょっと、おはようございます。チラチラしてるんで、今日はどれぐらいにお願いします。